よし、あられおヨガ終わり。もうあられとガンマの専用の部屋になっちゃったね。ね、どうですか？嬉しいってあられどうですか？新しいお部屋できましたけど、気に入ってもらえました？おもちゃ箱、ベッド、クッション、水飲み場もトイレもね、完璧じゃん。やめて、今日つけたばっかりだから。気になる。このつなぎ目が甘いんだじょーってあ、これわあ、壁が壊れるだろう。楽しい？あ、魚好きだね。お魚気に入ってくれたのか？このリアルな顔怖いよね、これね。ほい。激しい。激しいね、ガン。格段に人間よりいい生活してる。いいスペースでいい生活してるね。よかったね。おい、やめろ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 。やめてー。ガンもやめてー。移りたがり。